ため予報テレビ演劇予報士の木山龍です。そしてはい、演劇予報見習いの薫です。よろしくお願いします。はい、本日ですね、皆様にお知らせがございます。お、何でしょう。なんとですね、演劇予報テレビが原宿のアベマスタジオで生放送することになりました。やったよ、やったー、生放送進出。すごいことよこれ、ありがたいね。生だからいろいろ気をつけないとね。そうですよ、編集ないですから。そうなのよ、今私固まりそうになりましたよ、よくよく考えたら。緊張してきたわ。いや、今緊張してどうするんですか。もうやっぱちょっとね、ああいうことも言えないんだろうなと思ったら、ね、ちょっと本当禁止用語よく言いがちなんで私。そんなに言う番組でもないですから。あとでもテンション上がって脱ぐ、脱ぎ癖もありますよね。本当に脱ぎ癖だから、ね、いやいや、でも生でね、はい、お客さんが目の前にいるってことは、はい、なんかこう反応が見れるわけじゃない、はい、いやそれもちょっと緊張するよね。なんかカメラの前だとなんかいろいろ喋れるけど、お客さんの空気を感じながら喋るとなると、はい、あれこれ滑ってんじゃないか、あれあれって思いながらやるとちょっと自分のテンションもこう下がってきちゃうから、はい、極力あの気をつけるようにはしますけど、はいはい、ずっとこうテンションがね1時間こうね持ったまま、はい、はい、ね、頑張りたいね、はい、はい、ということで初回の放送はですね、10月の4日火曜日の、はい、19時から20時となっております。19時から、じゃあ7時から大丈夫です、僕が言ったんです。本当に、はい、19時から20時、はい、はい、時間ね、はい、これでもあの生放送後も配信してますので見逃した方も見れますのでご安心ください、はい、今後もですね、東京ケーブルネットワークのコミュニティチャンネルによる放送と、はい、公式サイトパーフェクト演劇ガイドでの配信も続けていきますので、はい、見逃した方はぜひそちらをチェックしてください。はい、ぜひぜひね、生、はい、で木山龍を見てください。はい、肌とか綺麗ですよ。生で見てください。はい、川さんも脱がないので絶対に、はい、まあ、もしかしたら谷間ぐらいだけやめてくださいガンガン見せます、ね、はい、やめてください、はい、ということで次は原宿でお会いしましょう。はい、バイバーイ。